平成5年にですね、私が立候補してですね、すぐ、一番最初にちょっと若干 JR との交渉がですね、いろいろと大変だったんですけども、した仕事が思い出にあるこの総合踏切なんです。で、この踏切は今赤くなってますけども、皆さんがですね、ここを通って車道、そっちの方にですね歩いて渡っとったんですね。それを私がこれだけを広げたんです。